はい、着替えが終わりました。なぜかこの格好の方が落ち着くという、私です。はい、さてね、今1時、早めにね、準備して、自分の居場所を作りたいと思います。山奥なんで早くね、準備しちゃわないと日が暮れるのがね、早いので山はね。ということで準備します。しょいこ。これね、どんなもんでしょう。ちょっと準備していきます。よいしょ。寝袋、ハンモック、シート、飯盒、薪。こういう雨の日は結構ね、全部焚き木が湿ってるので、とりあえず湿ってない薪を何本か一応持ってきました。でこれコーヒーね。よいしょ。はい、こんな感じかな。よいしょ。じゃあ行きたいと思います。今日朝かな、あれ雨だねって天気予報見たら今日明日雨だったんで予定もないと、山行こうっていうようなちょっと気軽な感じで、もうしょいこの実用性を兼ねてちょっと実験を兼ねてね、ちょっと動いちゃいました。ここら辺にしますか。雨が降ってこないうちにちょっとやりたいと思います。さてやりますか。
はい、屋根ができました。とりあえずね、なぜこの形にしたかというと、こういうね、紐あって、こういう三角的なものもいいんですが、夜焚き火をするので、三角だと煙が室内にこもります。それなんでわざと傾斜をつけて、煙は高いところから逃げていくような形で作らないと煙いです。ということで、こんなんでね、簡単な屋根ができました。あとで微調整ですね。もっとでっけえのいらない。これがね、シルバーのシープです。100円ショップで買いました。前回川沿いで寝た時ね、意外に寝袋の中入ってたんですが、結構背中が寒かったんで、今回はほらこの銀色のシート、つけてみました。ただね、敷いただけだとずれちゃうので、縛ってずれないようにしました。でこんな感じでちょっと寝ようかなと。一応こういう感じで寝床ができました。あとちょっとね、せっかくなんで少し周りを飾りたいと思います。はい、こんな感じで拠点作り終わりました。よし。びっちょ
ですか。これ水の確保もできますね。綺麗ですね、水が。今日はあそこでお風呂入ろうかな。ありました。重い。とりあえず一応ね、夜の撮影のために、バッテリーは持ってきたんですけどね、ちょっとまた30分かけて車に戻りました。はい、それでバッテリーと、はい、シュガーから取る、これですね。これでビデオが充電できるので、ちょっと改造して急遽バッテリー用に作り直したいと思います。大丈夫だね。はい、はい、即席のモバイルバッテリーだね。はい、これで安心です。よいしょ。これをいただきます。そろそろね、日が暮れるので、とりあえず薪を乾かさないと夜大変なんでね、乾かします。これさっきね来る時に拾った石です。一応これ石英だね。ほら石英が混ざってます。これが火打ち石ですね。これがこの山にはゴロゴロ落ちてます。とりあえず乾いたね草がないんで、これで火起こししましょう。本当はね、乾いた天気が良ければね、乾いてる草とか
なんだろうな、そういうのを使って火起こしするんですが、あいにくの雨なんで火起こしが乾いた草がありません。それではやってみたいと思いますと。はい、それでは火起こしやりましょう。はい、今日はね、ライターもファイヤースターターも何も持ってきてないので、こちらと、先ほど歩いている時に拾った石英、ね、はい、これで火起こしましょう。朝縄ね。はい、一応ね、私はいつもこちらの私のオリジナルの、ね、ポケットが後ろについてます。ここにホクチがいつも仕込んであります。よし。さて今日は雨っぷりで、湿度も高いですがどうでしょう。一発。はい。でこれは OK で、一応ねこれ火がついたんですが、こんなにもったいないんでこれはまた戻します。はい、熱っ。はい、こんな感じです。はい、そんなわけで終わりました。はい、これいただいたスピーカーです。一人なんでね、話し相手がいないんで寂しいんで音楽でもかけてます。音がいいね。Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Erase all of these broken dreams and flight. And we'll fly.
bound only by frozen